かってしまいましたか、兄様。現地の人たちに完璧に溶け込んだつもりだったのですが、私はそのお手伝いをするためにやってまいりました。決してお邪魔はいたしません。集中してほしいのです。
様のお店へ向かわれるのですか？これはクロワッサンですよね。なんて香りの豊かなクロワッサンでしょうか。この甘さはバターですか？こんな素敵な朝食をいただけるなんて。可愛らしい奥さんですね。新婚旅行ですか？言葉も分からずに兄様をお手伝いできるはずがありませんから。こんなこともあろうかと全力で
っと戻ってこない可能性もありましたから。何か理由があるのでしょうか。師匠様が。もちろんです、兄様。ここが本家ラッソレイユなのですね、兄様。兄様から何度か話だけは伺っていましたが、とうとう訪れることができました。私にとっては聖地、まさに聖地巡礼の気分です。兄様の留学先、この近くなのですね。だとすると、本家ラッソレイユのお客さんは学生さんが多いのですか？
ちがフランス料理ですね。不思議な感じがします。ご家庭でコース料理だなんて。慣れてしまうと普通のことでも、異文化の方には驚かれる場合があるのですね。来ますよ。話しかけてみた方が良さそうですね。
チュンチュラペルチャですね。おやおや、騒がしいと思ったらまるで子猫が増えたみたいね。
ティシエール、歌唱さんが。ええ、大丈夫よ。話は聞いているわ。フレーズは小さかったから覚えていないかしら。そうですね。よく来たわね、歌唱。元気な顔を見せてくれただけで嬉しいわ。土産話があればもっと嬉しいけれど。相変わらず歌唱は聞いたこともないような堅苦しい言葉を使うわね。変わっていないようで何よりだわ。私が教えられることは本当にもうないのだけれど、せっかく来てくれたのだから何か食べていくといいわ。こちらのお嬢さんはお人形かと思ってしまったわ。あ、私、水月しぐれと申します。約束もないのについてきてしまって、もちろんご迷惑はおかけしませんので。歌唱の妹の？はい。よく来たわね、しぐれ。ずっと会いたいと思っていたわ。私もです、ベニエさん。兄様ったら帰国した後、師匠様の話ばかりするものだから。あら、そうなの？歌唱はフランスでは妹の話ばかりしていたわ。兄様から話を聞いて、とても素晴らしい方なのだと、こうしてお会いできて本当に光栄です。歌唱は生真面目だから、年上を敬いすぎているだけよ。もっと平たく物事を見なくてはね。
らしいです。こんな素敵な猫はなかなかいません。もらえて嬉しいわ。他の猫と比べたことはないのだけれど。私も他の猫と会ったことがありませんから。当家には猫が6匹ほどおります。どの子も本当に可愛らしいですね。フレーズちゃんも素晴らしく。本当に可愛いですよね。6匹も？歌唱は歌詞作りのことになると人が変わったように話すけれど、しぐれは猫が好きなよね。すみません、お忙しいところお邪魔して猫の話ばかり。何を謝ることがあるの。人生は短いわ。好きなことを我慢する時間なんてないのよ。あなたは猫が好き、それが分かって私は嬉しいわ。師匠と呼ばないように言っているの。でもこの子は頑固だから譲らないのよ。しぐれは私のことを普通に呼んでくれるかしら。わかりました。ではベニエ様と。あなたのような可愛らしい子にそんな呼ばれ方をさせていたら、周りに私の品性を疑われてしまうわね。国には国の習慣がある。言葉だけでなく文化も尊重しなくては。それでは恐れ多いですが、ベニエさんと。ええ、それがいいわ。しぐれは歌唱と違って素直でいい子ね。フレーズは事情があって古い友人から預かった猫なの。最初は短い間のつもりだったのだけれど、今では私にとって娘のようなものね。猫は家族ですよね。私の方こそパティシエールと一緒に暮らせて幸せです。年を取ると力仕事ができなくなって。でもフレーズは小さいのに力が強いのよ。とっても助かっているわ。パティシエールのお役に立てているなら嬉しいです。お仕事やっと手伝えるようになってきたので、もっと頑張らないと。感謝しているわ。さて、そろそろお客さんが来る時間だから開店の準備をしないと。あ、
途中です。すみません、お仕事中に話しかけてしまって。私お手伝いします。でも。いいわよ、カショウが連れてきて本人がやるというのだから、きっと力になってくれるでしょう。何でもいたしますので。わかりました。それじゃあ看板を出すのを手伝ってください。その後窓ガラスを拭きます。私も準備をしないと。おやおや、何を言っているのかしら。カシオの場合は手伝いじゃなく、あなたの役目よ。2日間だけでも滞在するからには働いてもらうわ。前と同じように。